皆さんこんにちは、水子川太郎のゴム手です。今日もね、こちらいいね親の方をね、ちょっと編んでいこうと思っております。はい、こんなね、小さい可愛らしいお花です。こちら、いいね親って言いまして、いいねっていうのはこの縫い針のことです。で、親っていうのはこういうスカーフのね、縁飾りのことを言うらしいです。縫い針1本でね、編んでいくスカーフの縁飾りのことですね。ではちょっと編みながら雑談していこうと思います。でね、前回、このいいね親のね、ちょっと編んでるところの動画をアップロードしたんですけれども、割と身近なところのね、お友達から、どうやって編むのみたいな質問を受けましてね。で、土台の編みつけていくところから、編み始めてみようかなと思っております。私実はすごくね、長く糸作っておりまして、本来糸紡ぐ時っていうのは座った状態、地べたにね、ペタンとお尻をつけて足伸ばして座った状態 で足の靴下の親指のところに針をね、キュッとこう刺しまして、でそこに糸を引っ掛けるんですね。で、糸を2本というか、糸を2つ折りにした状態で掛けまして、で片側を口にくわえて、で片側を、手のひらのところに持ちましてね、こう寄り合わせていくんですよね。でそれで、2本を1本にして、で、反対に寄りをかけて2本の糸を1本に紡ぐというやり方で、このより糸をね、寄っていくんですけれど、実は私はその足と口の間の長さだとちょっとね、長さ的に短いなというふうに思いまして、でそれで長い糸を作っております。部屋のドアのノブのところにね、糸を引っ掛けましてね、そのドアのノブが足の親指の代わりですよね。で、そこを折り返し地点にして、でまた部屋の端っこまで行きまして、でそこで、寄り合わせていくっていうようなやり方をするんですね。で、出来上がった糸の長さっていうのが、ちょっと先ほど測ってみましたけれども、2メートル80センチありました。なのですごくね、長い長い糸を使って編んでいます。でこの長さが結構煩わしかったりもするんですけれど、大きい作品作る時なんかはね、いちいちこう短い糸を使うよりも長い糸を使った方が糸の継ぎ目っていうのができなくてね、いいなというふうに思ってまして、私編み物する時もそうなんですけれど、あんまりこう継ぎ目をたくさんたくさん作りたくない方なんですね。なのでモチーフの最初から最後まで糸を継がずに一気に編んでしまうっていうのが好きなたちでして、なのでこういう長い糸を使っております。だから、こういう小さいモチーフだったらね、何もこんなやたら長い糸を作る必要はないんですけれども、ダンテルみたいな最初から最後まで、ぐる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 と編んでいくっていうような方法の時には、この長い糸がね、とっても便利ですね。このね、いいね親のモチーフっていうのは、結び方はもう1種類しかないみたいなんです。はい、こんな風に、三角の目を作っていくわけなんですけれど、ここにね、一つ一つこう結び目ができてきてるんですね。でこのね、結び目のこの間のところに針を入れまして、で、向こう側から出ている糸は前に倒す。でこの針から出ている糸、針の周りを反時計回りにですね、くるっと回転させて、で糸を引き締めてやる。そうするとここにね、結び目ができるんですよね。でまた次のこの結び目の目のところに針を入れて、こちら側のこの糸は針よりも前で、針に反時計回りに糸をかけて引っ張る。ただこれの繰り返しで、どんどんこう小さい三角の目をね、こう作っていくんですね。この三角の目がより集まって一つのモチーフを作っていくっていうような、そういうね、編み方をしています。ちょっとね、ここね、スペース的に狭くって、横にね、このカメラの支柱
支柱のね柱があるのでねうまく編めないんですよね。それに当たってしまうので気を使ってるとうまく糸が引っ張れない状態なんですけれども、前の動画の時に編んでいたこちらのねこの小さいモチーフ、これなんていう名前なのっていうふうに聞かれたんです。でこれね実は私はこちらのチズメリーっていうメーカーが出されているいいね親のねカタログ親モデレリっていう親のねモデルっていう本なんですけれどね、ここに、ページ9ページのところに載っているこのモチーフ、これを真似して編んでいます。でここにはねポリエステルの親イプリー連休ナンバー666、308、365、これ親糸の色番号が載ってるんですね。チズメリのこの糸、ポリエステルのこの糸を使ったらできるよっていうことですよね。色は変えてますし、糸もチズメリの糸じゃなくて違うメーカーの人工シルクの糸を使ってるんですけど、まあ、これを真似して編んでいます。で編み図とかなくてもね親を編む人は編み方のパターンっていうのは一種類しかないので、この写真を見ればどういう風に編んでるんだっていうことはもう一目でわかるんですよね、はい、でこれを真似して編んでいっています。でこれねなんて名前のきっとね何かねこの編み方に名前があるはずだと思って何冊か本ねパラパラっとめくって似たような写真が載ってないかなと思って調べてみたんですね。そしたらこちらの本ね、トルコの伝統手芸縁飾り親の見本帳っていうのがあるんです。こちらの本書かれている方がこちらね、ちょっと字が細かすぎてねちゃんと映らないかもしれないんですけどね、石本寛治さんと石本千恵子さんが著者というふうになっております。こちらの本なんですけれども、これの29ページの上のところにこういうふうに載ってまして、ひまわりっていうふうにね題名つけられていますね。このモデルの名前はひまわりだそうです。でトルコ語ではアイチェチェイっていうふうに書かれています。アイチェチェイかと思ってふっと思ったんですけれど、アイチェチェイのアイって言ったら、まあ、AY って書くんですけれど、このアイっていうのは月のことなんですよね。で、月の花、日本だったらひまわりってお日様の方向を向いて咲く花っていうことで、ひまわりですよね。なんですけれど、火に向く葵と書くのかな、なんですけどトルコだったら月の花って言うんだなと思ってね、なんかお国柄なのかなと思ってちょっと意外な感じがしました、うん、でね、やっぱりひまわりって太陽の方向を向いて咲きますよね。だから日本の国旗は日の丸で太陽だから太陽の花っていうのかなとか、トルコの国旗って月と星ですよね、だから、まあ、月の花っていうのかなとかね、いろいろ考えてみました。国によって花の呼び方も違ってくるんだなというふうに思います。で、ね、日本ではひまわりって言ったら、まあ、花を楽しむものっていうイメージありますけれども、トルコではねすごい広大なところにひまわり畑があるらしくって、私もね夏場にトルコ行きましたけれども、ひまわり畑は見れなかったんですよね。何のためにそのひまわりをたくさん育てているかっていうと、ひまわりの種ありますよね。ひまわりの種から食用油を取るためっていうのと、それからね私もね去年の親パザールで、買って食べたんですけれど、ひまわりの種をそのまんまね、あれは炒めてあるのかな、から入りしてあるような状態で殻ごとね袋に入れて、ちょっとお塩で味付けされたようなものがね売られているんですね。トルコの村の方を歩くとね、道端にひまわりの種のね殻がいっぱい落ちてるんです。殻半分に割れたような状態のものとかがね、辺り一面に
結構新しいものも古いものも、降り積もるような状態でね、散らばってたりするんですけれども、これ何かっていうと、おやつ代わりにね、みんな食べるんですよね。殻ごとパクッと口の中に入れまして、で器用にね、口の中でね、ひまわりの種を、殻をね、カリカリっとかじって、パカッと割りましてね、その種の中に入っている実の部分だけを上手に食べるんですよ。でその後、殻の部分をポイポイとその辺に捨ててしまうんですね。でそれが道端にねいっぱい降り積もっているような感じです。でこのね、ひまわりの種、種自体が美味しいというよりも、私はその種に振られてる塩気ですよね。その塩気が美味しいなっていう風に感じたんですね。で普段私はほとんど塩を取らない人なんです。お料理にもあんまり使わないですし、食材に元からついている塩味、塩味だけで十分っていう人なので、日本で生活している時にはね、ほとんど塩を使わないんですけれど、トルコ行った時は異様に暑かったんですよね。暑いだけではなくって、気候がねすごく乾燥してたもんですからね、意識的に水をしょっちゅう飲んでないと脱水してしまうんですね。なのでごくごくごくっと水を飲むっていう感じじゃなくって、常に少しずつ一口ずつ口の中を水で湿らせるっていうような感じで、しょっちゅう水を飲んでたんですね。でそうするとやっぱり体の中の体液が薄まっていってしまう感じがするんですね。でやっぱり塩分、糖分欲しいなというような感じになってきます。で糖分の方は、チャイをよく出してもらうことがあったんですけれど、そのチャイで角砂糖を2つぐらい入れて飲むんですけれど、この甘いチャイでね、糖分は補うことができるんですね。で塩分に関しては、そのひまわりの種であるとか、アイランって言いまして、ヨーグルトドリンクですよね。このヨーグルトドリンクも甘いヨーグルトドリンクではなくって、塩味のついた塩辛いヨーグルトドリンクなんですけれども、このねアイランとか、あとスープなんかもちょっとね塩味が強いかなと思ったんですけれども、まあ、そういうもので塩味を補ったりしてます。なのでね、ひまわりの種、やっぱりあちらの暑い気候には合っている食べ物なのかもしれないなと思います。塩分補給するっていう意味でね、すごくね美味しいです。次夏場にね、トルコに行く機会があったら、ぜひね、満開の地平線までずっと続くひまわり畑なんていうのを見てみたいなというふうに思います。でね、こういう手芸とかをやっててもね、よく思うんですけれど、日本の手芸、編み物とかは基本的に元になる図形っていうのが四角形な感じがするんですよね。編み物をしてましても、メリヤス編みで編むときに、やっぱり平行に四角形にどんどん上がっていくっていうような、そういうイメージなんですけれど、トルコのイーネオヤとか、それからリフ編みなんかもあれもトルコの編み方なんですけれどもね、元になる図形が四角形ではなくって三角形なんだなっていう風に感じたりします。はい。でこういうね、親のお花を編む時も基本になる図形がこの三角形なんですよね。花びらを編む時にも、花びらの形もこの三角形の組み合わせで作っていく、三角形と三角形2つ合わせて、ひし形を作るような形でね、花びらを作っていったりするっていうような、そういうイメージを持っています。その辺がまた何て言うのかな、日本の考え方、東洋的な考え方とこのイスラムの考え方っていうのとでまた違うのかもしれないななんて思っています。画面見ながらだとね、うまく編めなかったんですけど、ちょっとね歪んじゃってるんですけれども、この三角形の土台になる部分と、それからここ額になる部分ね、ここの花の額になる部分と編み付けました。はい。でさらにここのところに、白いこの花芯になる部分と、紫色の
花びらになる部分をね、後から編みつけていくことになります。はい、最後までご覧いただきましてありがとうございました。この動画が良かったらいいねボタン、チャンネル登録の方ポチッとよろしくお願いします。ではまた明日。